生きとし生けるものに迷惑。そうでしょ。ノンスタイル井上自己中勘違い裁判。たまたまその芸能活動実生活の中で自分の思うままに振る舞う態度や言動で多くの人に被害をもたらしていることが発覚。急がない。レギュラー番組の先輩芸人の誕生日祝いに一切楽屋から出ようとしない。どっか都落ちやとかあったんでしょうね、多分。僕都落ちない。ほら確認取り出した。大丈井上の家族から被害報告。俺ダイヤモンドクラスやから先行くなっつって。夫。嫌なやつやなお前な。家族にまで嫌な思いをさせほんま。さらに今夜も被害者が続々登場。言うわけないじゃない。あの子どんな思いで彼女のことを思ってたのか。井上さんの第一声がコットン西村の結婚祝いで起きた衝撃の事件が。そして今宵井上に判決が下る。日々の出来事を SNS に上げるのが大好きな井上。そこでも自己中心的で勘違いな写真やコメントがしょっちゅうアップされている。そんな井上だが奥さんとのある出来事で。かわいいね。ほら取っておいで。奥さんが投げたボールが井上の顔面に当たってしまう。すると井上は「いった！なんで俺の顔面当てんねん！なめてんのか！」ちょっとしたミスに井上はブチギレたのでした。この出来事を井上は自身のブログに奥さんと大喧嘩しました。まるで離婚危機でもあったかのようなコメントをアップ。また別の日に起こった出来事では、おいどないしたんや、何があったんや。めちゃくちゃ最近の出来事。井上のカバンの中に入っていたチョコを愛犬が食べてしまいぐったりしてしまっていたのだ。なるほどね。犬にチョコは食べさせたらあかんのにやってもうた、早く病院連れて行かな。病院の診察では食べたチョコが少量だったため命に別状はなく愛犬は元気になったのだが、その後の SNS では泣きながらこのブログを書いております。まるで愛犬が亡くなってしまったかのような過剰コメントをアップ。そんな井上の過剰な SNS に巻き込まれたのが松本。レギュラー番組の収録終わりで食事会への話をしている時のこと。今日食事会誰来るん？出演されていたニューヨークさんが参加します。あったあった。おお、そうか。あ、そうや。屋敷結婚したもんな。お祝いもしてやらなあかんな。結婚といえば連絡あったな。もし合流できるのやったら井上も誘ったって。連れてっていただきました。わかりました。聞いてみます。食事会が終わり帰宅した井上は今日もいいことあったわ。これはよブログにあげな。 SNS 最高。その井上の自己中爆発の書き込みがこちら。今回は僕のため、僕の結婚を祝うための食事会。同席したニューヨーク屋敷の名前は一切出ず
あたかも松本とマンツーで祝ってもらったかのような自己中心的な内容をアップした井上であった。ちょっと裁判長、連れてっていこれにただきました関しては私の方からちょっと説明させていただきます。こちらですね。偉大なる大先輩とということも井上の結婚祝いのために高級寿司に連れてってあげるとのこと。もうめちゃくちゃ嬉しくてありがたい、ドキドキワクワクしながらの緊張の食事会のお相手はダウンタウンの松本さんという、こういう写真を載せて、この書き方ですね。でこれパッと続いてますよ。今回は僕のため僕の結婚を祝うための食事会ですということで、そして家に帰ってから松本さんにお礼のメッセージを送ったら「うん、たまに飲みに行こう、明日も頑張ろう」返事をもらえたということになってます。今 V でもありましたけど、あたかももう2人きりで行ったかのような。そうですね。ニューヨーク2人もいたんですけど、もう相当やっぱ落ち込んでましたね。僕らの存在はゼロになっている。なるでしょ。これ勝手にどっかの写真引っ張り出してきたってことですね。ですし、僕のそのメールの返信を勝手に載せられてるんですよ。なるほど。まあそこはそうですね。はい。僕から許可も取らずに僕のショートメール勝手に使ってるんですよ。個人情報が怖いですね。怖いですよ。うちのおかんも泣いてましたよ。そうでしょ。僕見たんですよ。あ、松本さんと2人で行ったんや、すごいなって、なかなか2人っきりっていうのがないんで、だからよっぽど僕なんか正直井上とかほぼ喋ってない。なんちゅうこと言うねん。めちゃくちゃ喋った感じ。めちゃくちゃ喋りましたやん。これ井上よりは寿司職人と喋ってる人が多かった。松本さんの勝手にやっぱり載せたら嫌でしょ。個人情報のね。それって一瞬よぎれへんの？あ、これ載せたら失礼かなとかさ。いや、これを確認する作業が逆に失礼なのかなと思ったので、そんなちっちゃなことで松本さん怒りはらへんやろうなと思ったんで、ね、これやっぱ尻滅裂なんですよ。なんでですか。細かいこと確認しすぎる方がなんか怒られるかなと思って。すげえなお前。どんなスタイルやねん。もうそんなちっちゃなことで怒らないはずなんですよ。いや、続いてはある方から被害報告が届いております。こちらの VTR ご覧ください。どうぞ。どうもコットン西村です。よろしくお願いします。この機会にぜひともさばいていただきたいと思っております。僕普段からですね、ノンスタイルの井上さんに可愛がっていただいている、ノンスタ井上軍団のうちの一人なんですけれども、そんな兄さんにですねちょっとこうやられたと言いますか、しまして、そしたら井上さんがご自身も結婚されてたんで、僕嫁さんとこの4人で飯食おうやみたいになって、キングオブコントと結婚のお祝いしようみたいな。じゃあ乾杯っつって、僕も奥さんと井上さんと井上さんの奥さんと乾杯っつって、あーっつってバッて一口飲んで、井上さんの第一声が「西村式はいつあげんの?」って言われたんですけど、僕ちょっとびっくりして、実はその焼肉を食べる3ヶ月前ぐらいに井上さんに結婚式の招待状を送ってるんですよ。で、その結婚式はもうキングオブコントすぐ終わってやったんです、あげたんですね。その3ヶ月前に誘っその招待状をウェブで送ったんですけれども、実際の招待状のやり取りがこちら。やってる。西村からの招待に対し井上は、オッケー、スケジュール確認するわ。スケジュールを確認すると言いたず、オッケーだけやな。この招待状を送ってるにもかかわらず、お祝いした時の第一声が「式いつあげんの?」って言われたのが、なるほど。本当ショックだ。軍団としてはね。すごく言ってくださってたんですよ。結婚式やる時は絶対に俺が司会やったるからとか、やっぱり自己中な人間なのかな、自分にしか興味ないのかな。そうやな。2023年の今です。まだ来てないです。
あそうさあ被告人、これについてはどうですか、事実ですか？まあおおむね事実です。はい。いやでももう招待状は来てますよね、はい、会話の前にね。はい、もうそれ自体がごっそり忘れてましたね。そのやり取りしたこと自体をすっげえ忘れるね。そうですね。そもそも僕の結婚式も来てないですからね、やっぱり。式は行ってないです。なんで？僕ちゃんと井上のスケジュールも見て入れたんですよ。その結婚式ここは来れるなっていうね。で誘ったんですけど、それ断られたんですよ。断られた。なんで結構ちょっと大きいお仕事が入るってなって、じゃあどうしようかってなって、じゃあその時はもう仕事第一位やったんでちょっと仕事を優先。だからダウンタウンデラックスとかの収録が入ったり。ベストフンドシストの受賞。それもあったけど。なんやねんそれ。休め。第2回チャンピオンじゃなくて？じゃないですよ。ベストフンドシストです。ふんどしが似合う芸能人。第2回のチャンピオンです。第2回誰や？でそれから半年ぐらい経って僕披露宴やったんですよ。で披露宴は来てくれたんです。さすがに。なんですけど途中で帰りよったんですよ。まだ後に仕事入れといて。俺が入れたわけじゃないですよ。なんで仕事入れねん、何の仕事やねんって聞いたら、浜田ブリトニーとのトークショー。大事な仕事や。大事な仕事や。誰が見たいねんそんなもん。大事な仕事やそれも。お前わざとか。わざと。もう何を喋ったかは本当に1ミリも記憶にないですけど。すげえなお前ほんまに。後輩芸人も失望。まだまだある衝撃の被害エピソード。被害報告お願いします。ご紹介させていただきます、まずこちらでございます、これです。はい、人の言葉をパクるんです。はい、グッドウォーキンの上田からいただきました。はい、井上さんがとあるインタビューでご飯をおごっていると話したんですが、これはもともと上田が千鳥のノブに言われたエピソードなんです。それを後日この上田が井上に話したところ、井上がこのインタビューの時にあたかも自分の言葉かのように発言してるんです。それはどういうこと？いや、かっこいい言葉ってみんなのもんじゃないですか。あ、吐いた。吐いちゃったよ。自供しましたね。こいつマジで言葉のロンダリングがエグいんですよ。ロンダリングなんですよ。IQ テストみたいなのあるじゃないですか。これ気づいたら IQ 高いというやつがね、こう一回楽屋でなって、で僕も井上もおって、で全然わからんくて IQ 低いなみたいになってたんですよ。でまた全然違う日にそれ全く同じクイズ出されたんですよ。で僕は「あ、俺これ知ってるから」って言ったんですけど、井上は普通に参加して秒で答えたんですよ。すごいですねってなるよね。そうなんですよ。めちゃくちゃ普通の顔に「ああ、いやなんとなくこうひらめいたな」みたいな。いやお前それはあかんで。怖いですわ。それ多分やったこと自体がもう忘れてるんだ。またやまたや。それは嘘や。また忘れてるやん。忘れる抜けますよね。自分の意識の中で強く思ってないことが。あんまり強く思ってないことは忘れるって、あんまり強く思ってないって言ってしまってるからお前俺とのことそう思ってるってことやから。いや、記憶ってそういうもんやから。ほら逆を返せばね、そういうもんや。お前な。これだけでは実はないんです。そうなの？はい、遠藤さんからも実はございます。はい、まあこれねちょっと僕まあそんな悪いことじゃないかなと思うんですけども、こちらなんですけども、浜田さんへの憧れということで、もちろんありますよ。グッドウォーキン、これは良平君からなんですけども、浜田さんのなんでやねんにすごく憧れがあるということなんですね。これ別にそんな悪いことじゃないんかなと思うんですけど。別になんでやねんは誰でも言いますから。浜田さんに憧れてる部分はいいんですよ。ただその関西で浜田さんになってしまうのが良くないんですよね。関西でのそうなんですよ。浜田さんなんですよ。だからまあ先ほども言ってますけど、それ浜田さんやったらしばかれてんねん。俺が浜田さんじゃなくてよかったなとか言うんですよ。これ知らんところで浜田さんの株下げてるだけですよ。そうよな、これ浜田そうやな。お前井上浜田さんってそんな怖い人なんやってなるからな。東京でいろいろやってる浜田さんを見て俺は勉強してますから。いや浜田さんやったらどうやでって言われたらさ、あ、そうなんや。浜田さんにめっちゃビビってますから。会ったこともないのに。何それ。憧れがあるんでね、ちょっと真似しちゃう部分はやっぱあるんです。
それは9年前、先輩の次長課長河本とフットボールアワー岩尾と3人で行ったコントライブツアーでの出来事。やったー、終わったー。今日も受けたな。岩尾楽しかったですね。いやー、よかったなライブ終了後、いつも通り居酒屋で盛り上がっていると、のんちゃんさ、ずっと彼女おらんな。そうなんですよ、もう何年もいないですわ。頑張ったらすぐできると思うけどな。本当ですよ。岩尾さん、もっと積極的になった方がいいですよ。絶対彼女できますって、まあ僕も彼女いないんですけどね。了解するわ。岩尾さん、何でも全然言ってください。全力で協力しますよ、僕も。そうやな、そん時は頼むわ。ホテルに戻る帰りの道中、ちょっとお茶買いたいからコンビニ寄ろうや。すみません、あそこの店員さん、僕めっちゃタイプです。マジか、早速やな。すぐやな。わかりました。僕連絡先聞いてきます。お願いします。お願いします。やつや。先輩岩尾のため頭を下げ、見事女の子と連絡先の交換に成功。しかしその後、恋愛関係には進展せず、岩尾の片思いは終わってしまったのでした。それから数年後、すいません、ちょっとご報告がありまして、僕結婚することになったんです。ほんまか。お写真とかないの？それはないでしょ。嘘でしょ。あります。この子です。嘘やろ。嘘やろ。この子は嘘でしょ。なんと井上が結婚した相手は岩尾が片思いしたコンビニの店員さんだったのでした。なるほど。いやー、僕はこれからも岩尾さんを全力で応援しますよ。全力でいかんと結婚できないですよ。怖い男やで、これ。裁判長、この件に関しまして証人を入廷させたいんですが、よろしいでしょうか。わかりました。証人は入廷してください。はい、お願いします。来た。どうぞ。まあそんなことなるわな。怒ってるで。よろしくお願いしますが、これVTR にもありましたが、彼女候補が井上の奥さんになった、まあのんちゃんのね。いつ頃聞いたんでしょうか。いや、これは正直言いますと、付き合ったことすら全然みんな知らなかったんですよ。今の嫁とどうやってじゃあつながったの？でアイドル興味ないですみたいな会話でその終わって、そっから数ヶ月後に番組でなんか井上さんの気になる一般の人紹介するみたいな気になるですからね、ここ聞いててください。可愛い子紹介するみたいな企画ないですかって言われて、その時のこと思い出して、そういえばどこどこのコンビニにおると。でも名前も分からへんし、みんなで撮った写真だけあるんでこれだけっつって、どっかのコンビニにはいますと、この県のこの市のっつったら番組が見つけてきて、でまあ出てくれたんで、スタッフ込みでみんなで打ち上げじゃないけどご飯だけ行って、みんなでグループラインつないでっていう流れからですよ。でもその時に気になるって、だってコンビニの時に全く気になってなかったじゃない。僕は当時別に彼女いましたから。でしょ、なのになんでその番組で気になる人でその子をあげたわけ？岩尾がその時この子可愛いなっていうのは知ってたじゃない。いや、この子可愛いなぐらい岩尾さん誰にでも言うやん。言うわけないじゃない。あの子言うやん。あの子必死じゃない。あの子がどんな思いで彼女のことを思ってたのか、かわいそう。いや、むちゃくちゃやん。じゃあなんでそのまま付き合うことになるんですか、あなたが。そっからだから何年か経って、
でまあ連絡は取ってたんですよ。で仕事で東京出てきますと。で別に友達もいないし来て若い人と結婚して奥様捕まえてから LINE も明らかにおかしくなって、僕大先輩やのに、僕に対しての普通の文字に対しての絵文字の量多すぎません？いや別に普通僕廃用しか打ってないのにこない絵文字やんそれぐらい全部3つずつ打つ。お前なんだパチプロなん？いや全部打ってくるんですよ。もうすごないですか？楽しい方がいいでしょこういう。急に変わったんや。勘違いも甚だしくないですか？結婚する前はこうじゃなかったの？結婚する前普通に文章に対して文章でも来ましたよ。全部ですよこれ。ずーっと3文字3文字。やめた方がええんちゃう？ダウンタウンさんにもこういうことするんですかって。だからちょっと私たちみたいにちょっとノリがだんだんグラグラして仲良くなってくるとこの3が入ってくるんですよ。うわ怖いな。これは多すぎるし。お世話になってますしずっと可愛がっていただいてるんでね。お世話になった人の返しちゃうよ。俺松本さんと浜田さんに俺絶対せえへんし、昴生さんにも遠藤さんにも田中さんにも絶対しません。まあ結構いろんな先輩に送っちゃうんで。本当におかしいです彼は。では松本陪審員判決を発表してください。お願いします。はい被告人ノンスタイル私生活さらには SNS での自己中心的で過剰な勘違い発言や行動は目に余るものがあり、弁明の余地なしとみなし、これまでその被害をかぶった方々の思いを込め、ニンニク口草おっさんボックスコマシーンパイバズーカの3連続罰の刑に処する。おめでとうございます。納得ですね。いやこんなもん甘い。甘いね。さあ皆さんそれではニンニク口草おっさんボックスコマシンパイバズーカ3連続罰の刑執行です。うわいいですね。いいですよ。もういやこんないいですね。ここまで来てる。さあここまで来た。こっちもくる。めっちゃ臭い。決まりましたね。いいね。3連発。執行終了。石田さんどうですか？いやー気持ちいいですね。最高です。いや最高っす。過去の放送回は Hulu で独占配信中。Hulu 検索。
I don't think I wanna meet someone like you again. For what you've done, you cannot even make any amends. Lift me up, drop me down. Yeah, you played me like a basketball. Every time you're around, boy, you make me feel so small. Is this how love's supposed to be? 'Cause I've been told many other stories. No one's ever treated me the way you did. No, no. I don't think I wanna meet someone like you again. For what you've done, you cannot even make any amends. Told me lies and denied that you were with her the other night. Why should I stand in line just to spend with you some time? Is this how love's supposed to be? 'Cause I've